本日は、JR 西日本の現線の利用促進に向けまして、今回初めて運行いたします、三好発備後落合駅の臨時便の運行初日でございます。この臨時便につきましては、利用促進に際しまして、JR 西日本の皆さんに大変お世話になりました。皆さん方のおかげをもちましてこの臨時便が運行できております、これからもしっかり運行していただきたいというふうに思います、今日はあの臨時便の初日ということで、10月23日をしておりますが、11月23日芸備線、木杉線、沿線の利用促進イベントとして、この備後落合の近くちょっと2キロほどここで離れておりますが、そちらに八百港自治振興センターというのがございますので、そこで庄原市、隣の奥出雲町、そして、新見市、西一町で、県境のこの鉄道の国鉄列車のイベントをしっかり行っていきたいということで、八幡の自治振興センターで行ってまいります。当日もしっかり地元の皆さん方にまたご協力を得ながら、イベントを行ってまいりますが、ぜひとも今日同様に多くの皆さん方に、ご参加をいただければというふうに思っております。またの今日も地元西条町の皆さん方に大変お世話になっております。ブルーファーモニーの皆さん、また出店をいただいている皆さん方にお力添えをいただいておりますので、今後ともこの芸備線促進のためにお力添えをよろしくお願いをいたします。それでは以上イベントの挨拶に変えますが、ぜひともうち1回でも芸備線を利用してやろうというそういう仲間を多く多く広げてもらいますこと、心からお願いをいたしまして、開会の挨拶といたします。今回ともよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございました。これより花束贈呈に移ります。花束は本日運行の臨時便の運転士、東谷様にお渡ししたいと思います。それでは改めてご紹介いたします。本日の運転士、西日本旅客鉄道株式会社、東谷正美様です。皆様大きな拍手でお迎えください。それでは木山市長より花束を贈呈いたします。